ガスやるとその調節する人がすごいサーモスタットで下がるのがどうもこうもやるって言うてんけど、なんかねすごいな、よう覚えとるな。そうやったんや。うちねうちはガスにした。マンションの時にガスでこういうここに卓上コンロとか引き抜く口がついてたもんで、コンロも買ってホースも買って、いざやるぞってなったらなんかつなぐ何かの一個のもんが足りなくてなあ、まあ、できひんだよ。できへんかで結局それを買わんまんま終わってった。次買ってくれる人でも見つけといた。なかなかガスのやつってな、難しいよな。こら、ともこ。